横綱白鵬翔平、成績は準優勝1敗であります。白鵬に支配敗退。表彰状、支配白鵬翔平。右は平成26年1月場所において成績優秀により支配にその名を刻し、長く名誉を表彰する。平成26年1月26日財団法人日本相撲協会。続いて内閣総理大臣賞の授与であります。表彰状、内閣総理大臣杯白鵬翔殿、あなたは平成26年1月場所において成績優秀により内閣総理大臣杯にその名を刻し、長く名誉を表彰します。平成26年1月26日内閣総理大臣安倍晋三。吉田義秀氏から授与されました。